忙しすぎてバック。はい、どうもベンです。続きからやっていきましょうか。前回までね、プールでハーレムごっこしてました。ってことでね、家に帰ってきたところからやっていきましょう。辺りは真っ暗で何の物音もしない。俺の闇の中に横たわすいません俺は闇の中に横たわっているようだが、誰かがすぐ隣に寄り添っているのを気配で感じる。誰でしょう。さよかな。ホタルちゃん。声につられて目を動かす。添い寝をしていたのはさよだった。彼女はなぜかと人わかんねえ縫わぬ姿で細い腕をそっと回して俺に抱きついてきた。ホタルちゃん、どういう状況なんですかこれは。さよ。ホタルちゃん、ホタルちゃん。滑らかな指先が俺の頬を、首筋を撫でる。這うように半身を俺に重ねてきたさよは、次の瞬間、その手で俺の喉元をがっちりと掴んだ。おいさ。ものすごい力で一気に締め上げられ、声も出せなくなった。金縛りってやつですかね。これは本当にさよなのか。ごめんね、めっちゃ関係ない話するね。ちょっとね、今日テンション的にね下がってるからちょっと微妙かもしれない。でも頑張ります。かホタルちゃん、ホタルちゃん。俺を呼ぶその生物はいつの間にか周囲の闇に溶け込んでいて、もはや誰なのか判別できなかった。念仏のようなくぐもった声でずっと俺の名前を呼び続ける。ホタルちゃん、ふふふ、ホタルちゃん。意識が遠くなっていく。俺はこのまま。ホタルちゃん、ホタルちゃん。ごめんなさい、リリーでした。やっと起きた。目を開けると明るい部屋。こちらを覗き込む少女は罪のない笑顔で俺の頬を引っ張っていた。リリー？おはよう。ノックしても返事なかったから勝手に入っちゃった。おいおい。ホタルちゃんは今19歳でしょ。ノックもなしに入るのは良くないぜ。ああ、ごめんね。ホタルちゃん、なかなか起きなくて困ったよ。ゆすってもくすぐっても全然起きないんだから。そんなことされたせいで変な夢を見たよ。なんて笑い飛ばせる元気もなかった。今の僕と同じ現状ですね。原因が他のところにあるのは自分でも分かっていたから。むしろリリーに起こしてもらえてよかったのだろう。そうだね。なんか良くないところまで行っちゃいそうだったもん。そうでなかったらいつまでも覚めない夢の中でさまよい続けていたかもしれない。みんなご飯食べちゃったよ。ホタルちゃんも起きよう。ちょっとなんかリリーの声がいまいち出せねえわ。うん、そうだね。悪夢。これで3日連続か。ってことは今8月12、明日は8月13ですね。さよが死んでしまった日。忘れようとしたところで何も変わっていない。さよとの再会以来、
俺の中の歯車がずれてしまっているようだ。8月12日。おう、起きたか、ホタルちゃん。ごめんね、しんいちさんってこんな声だっけ？あ、どうも。リリーを連れて1階に降りるや否や、まず台所で新聞を読んでいたしんいちさんに呼びかけられた。他にはさとみさんと祖母の姿がある。あら、おはよう。体の具合はどうかね？おはようございます、さとみさん。ご心配かけてすみません。ゆっくり寝たら良くなりました。ああ、これならよかった。おたるちゃん、なんぼあこうても、ここ最近は温暖化とかで、ほんま暑いけ、無理したらいけんで。うん、気をつけるよ。おばあちゃんもありがとう。昨夜は結局早めに夕食と入浴を済ませて、人が集まってくる前には部屋で休ませてもらったのだ。プールからの帰宅後、平静を装ってはいたが、宴会のあの雰囲気に耐えられる気がしなかった。さとみさんには泳ぎ疲れて眠いと伝えたのだが、本当に体が疲れていたのはあったし、特に様子が変だとは思われなかったようだ。心的にもね、疲れてしまったのかもしれないね。ホタルちゃん、体調悪かったの？うん。ちょっとね。そうなんだ。元気になってよかった。ちなみに、リリーは、俺が2階に上がる少し前には、すでに布団に入っていた。おお、規則正しいね。一昨日も早く寝ていたので、すっかり早寝早起きのリズムになっているのだろう。ね、夏休み中にさ、リズム整えられる小学生って、すごくない？僕が小5の時か。12時。でも12時には寝てたかな。さすがに。あ、そうだ。しんちゃんはどこに？俺がおずおずと尋ねると、さとみさんがすぐ答えてくれた。深夜は今日も早くから出かけたわ。どこに行くとは言うてなかったけど。そうですか。あの子、彼女でもできたんかの？忘れ物とか言うたのも、嘘なんじゃないかね。多分僕のせいです。さあ。予想通りではあったが、やはり逃げられてしまったようだ。それにしても母親から不審がられている時点で、俺よりも平静を保てていない。もっとも、しんちゃんがおかしくなったのは、元はといえば俺のせいだ。そうだね。俺が余計なことを言ったせいで、水尾さんのことを思い出させてしまった。俺が心中事件のことを彼女たちがすでに死んでいたのを知っていれば、しんちゃんを傷つけずに済んだだろう。ほうじゃ、ホタルちゃん。ここでしんいちさんが新聞を畳みながら思い出したように言った。はよ、今見てみ。行ってみ。おもろいもんが見れるけ。今ですか？一体何が？なぜかニヤニヤと下品な笑みを浮かべていたので、多分大したことではないのだろうと思ったが、その直感は正しかった。年頃の娘が腹出して寝とるんじゃ。よう見てやってくれ。ガッハッハ。父さん、また疎外なこと言うて。悪いのはあいつじゃろ。ほんまバカたれな子じゃわい。ああ、祈りですね。彼女は今日も早起きをして俺のために朝食を用意してくれたらしい。俺が苦笑いを浮かべると、リリーが後ろから袖を引っ張ってきた。うわ、かわいい。祈りって意外とお料理上手なんだよね。男の子ってやっぱり家庭的な女に惹かれるものなの？どうだろうな。でも料理うまくてうまいに越したことはないと思うよ。どうだろうね。ホタルちゃん、リリーもすぐにお料理覚えるから、リリーのこと見限らないでね。見限らないでね。まあ見限らないけど、でも私付き合うことを認めたわけではないんですけどね。はっきりしろ、ホタルちゃん。この流れで今に移動するのも
なんだっけ、はばかられただっけ、はばかられてたので、そのまま新一さんと同じテーブルに着く。赤崎家では今日も普段通りの時間が流れている。ごめん、なんか今飛ばした？飛ばして。祈りはどうしてあがいに爪が甘いんだろうね。今日も張り切って早起きしたはええけども、頑張ってくれて嬉しいぜ。娘が使った料理をよそって俺の前に置きながら、さとみさんは呆れた調子でそう漏らした。すると祖母が意外な言葉を口にする。何を言うとんね。あんたの若い頃にそっくりじゃろう。え？さとみさんも、なるほど。しんいちさんとね。え？ほうかね。うちはもうちょいしっかりとしとったように思うんじゃが。いやいや、あんたの方じゃった。しんいちの気を引こうと張り切って弁当を作ったわ。ひっくり返したり、箸が入っとらんかったりね。もう、おばあちゃんみんなの前で。あははは。あ、すいません。ホタルちゃんだった。あはは。なんか今日すっげえ乗らねえわ。こんな日にさ、撮影するのってさ、あんまり良くないんだろうけどさ、僕はリアルな姿をお届けしたいから撮影するぜ。祖母の歯に着せぬ笑いが言い方と、さとみさんの祈りそっくりの反応に思わず俺も笑わされてしまった。しんいちさんも照れくさかったようで、そっと立ち上がると気配を殺しながら台所から出ていった。あれはまださとみが学生の頃だったかのう。誰が見てもわかるぐらいしんいちを吸い取ったけ、うちらも見とって恥ずかしかったわい。おお、まんまいのりちゃんじゃねえか。やめて。ほんまもう昔の話やけ。うちからしたらついこの間の話じゃ。ほんでな、しんいちに最初の彼女ができた時も話を聞いたさとみさんは、最初の彼女。ああ、もうやめてやめて。ホタルちゃん、今のは聞かんかったことにしてな。はあ、さとみさん、乙女に戻ってますね。祖母とさとみさんはまるで実の母子のように仲がいい。しかし考えてみれば、さとみさんがいとこ婚ということは、祖母はもともとさとみさんの親戚だったことになる。単なる義理の母子関係ではなく、結婚前からの旧知の仲だったのだ。さとみさんは祖母をおばあちゃんと呼ぶが、昔はどう呼んでいたのだろう。おばあちゃんの名前ってなんだっけ。あ、下の名前で節子さんだったのが、孫ができてから自然とおばあちゃんに変わったのだろうか。節子さん。今まで意識することもなかったが、さとみさんにも祖母にも若い娘だった頃がある。ねえ。僕もいつかおじいちゃんになるんだろうな。あっという間なんだろうね。俺の両親も様々な物語を抱えているかもしれない。ね、お父さんとか特にそうじゃない。それらは全て俺が見たことない、知る由もない世界だ。だが、時間というものはそうやって当たり前に連綿と続いていくのだろう。当たり前。知ることがあるのは当たり前。知らないことがあるのは当たり前。だが、今はなぜだろう。自分が知らないことがあるという事実に言いようのない不快感を覚えてしまう。無知というのは無力よりも情けなく、ひたすら惨めだ。無知は罪って言いますからね。なぜ俺はさよが死んだのを知らなかったのだろう。さよの一家の事情を知らなかったのだろう。そんなの考えるまでもないことだ。俺は横溝の人間ではないのだから。さよの死は俺の人生の外側で起こった赤の他人の不幸だから。つい先日まで彼女のことなど忘れて生きていたのだから。そうだと分かっているのに、なぜこんなにも苛立ってしまうのだろうか。ホタルちゃん、どうかしたの？
見ると新一さんがいなくなって空いた席に腰掛けたリリーがテーブルに頬杖をついて俺の顔を覗いていた。うわー、想像しただけで可愛いですね。いけない。神経が過敏になっているせいか、ついつい余計なことを考えてしまう。ああ、なんでもないよ。寝起きでぼーっとしてるだけ。そうなの？なんか怒ってるみたいだったから、ちょっぴり怖かったよ。伝わってしまうものなんだな。ごめん。別に怒ってなんかないよ。ちょうど食べ終わったタイミングだったので、ごちそうさまと告げて立ち上がる。さとみさんの適当に置いとってくれたらええよという言葉に甘えて、食器を流し台まで運んだ。おはよう、ほたるちゃん。その時、仏間の方からすみれさんが顔を出した。ハンドバッグを携えていて、すっかり身支度ができている様子だった。あ、おはようございます。今日はこれからお出かけですか？うん、ちょっと友達と会いに。ああ、急に帰ってきたんだもんね。昨日中村くんと会ってから同級生のことが懐かしくなっちゃってね。軽く連絡してみたらすぐ返事があって、帰りは送ってくれるって言うから、ついでにレンタカーを返してこようと思ってるわ。ああ、なるほど。と、俺が相槌を打つや否や、いきなりリリーが飛びかかってきた。あたるちゃん、リリーはお留守番だから一緒にいられるよ。よかったね。今日は二人でデートしよう。デート？うん。ホタルちゃんのエスコート、期待してる。ダメだよ、リリー。と、いきなり背後から声を上げたのは香織。いつの間に2階から降りてきていたようだ。さっきママと約束したよね。今日の分の宿題が終わるまでは遊ぶのもお預けだって。僕が見てあげるから、さっさとやろうよ。結構さ、香織ちゃんって面倒見いいですよね。リリーちゃんに対しても優しいし。でもなんかそっけないのがね、またいいんですけどね。香りなんかの世話になるぐらいなら一人でやるよ。この関係値好きだわ。なんかリリー、失礼なこと言わないの。お姉ちゃんにしっかり見てもらいなさい。ママまで。でも香りちゃん本当にいいの？受験生なのに。全然大丈夫です。小5の勉強なんか暇つぶしにもならないんで。いいね。どういう意味？香りはくるっと俺の方へ向き直り、生きり立つリリーを、親指で指さしながら言った。おたるちゃん、こいつのことはほっといていいよ。疲れが残っているといけないし、今日はゆっくり休んでて。あ、うん。ありがとう。ね、香りちゃんめちゃくちゃ優しいな。そういうことだから、適当に構ってあげてね。はい、わかりました。香りは今回も俺に気を使ってくれたのだろう。ただ、リリーの宿題を見るくらいなら負担にならないし、むしろ気が紛れてよかったかもしれないのだが。それとも彼女に心配されてしまうぐらい、今の俺は異変が態度に出てしまっているのだろうか。じゃあみんな、リリーをよろしくお願いします。はいはい、楽しんできてね。お母ちゃん、行ってきます。あ、いいよ。こうしてすみれさんが出かけていったのを見届けると、香織はリリーの頭をポンポン撫でて嫌みったらしく言った。それじゃリリーちゃん、お姉ちゃんと昼までやろうか。終わるまで外出禁止だからそのつもりで。ああ、ホタルちゃん、すぐ終わらせるから待っててね。本当にごめん、リリーの声が。その手をパシッと払いのけながらそう言ったリリーに、頑張ってと伝える。小競り合いをしている二人だが、なんだかんだ打ち解けているように俺は見えたね。なんかさ、あれみたいだな、二部谷とどこ森みたい。
さて、幸か不幸か、これですっかり予定がなくなってしまった。空白の時間ができたわけだが、寝る以外にすることが思いつかない。昨日は夕方からずっと横になっていたので、さすがにこれ以上寝て過ごすのもどうかと思った。祈りとデート行こうぜ。その時、何気なく目をやった食器棚に見覚えのある腕時計がポツンと置かれていた。この時計って確か、ああ、これね。ちかちゃんの忘れ物よ。昨夜来た時、置いて帰ったみたいでの、後で祈りに届けさせようと思ってたんじゃが。苦笑しながらそう言ったさとみさん。いい具合に手頃な用事ができた。それぐらい俺が行ってきますよ。ほんまに？じゃったら悪いけどお願いしようかな。すぐそこですしね。届けて軽く挨拶しておきます。頼むわ。ちかちゃん、おととい、ほたるちゃんとも話したそうじゃったけ、喜ぶと思うし。ああ、酒癖の悪いちかちゃんですね。そうですか。お、来ました。アドベンチャーパート。それじゃあね、まずはあぜ道から行こう。さやのことはもう忘れると決めたはずなの。神社調査。縁側には今日もうねさんが座っている。また怖いことを言われそうで話しかけるのは少しはばかられるが、どうしようか。話しかけようぜ。俺が近づくとすぐにうねさんは目を見開いた。それまでうたた寝していたのとはまるで別人のような形相だ。おぬし、また来たか。命拾いしたようじゃの。もしかしてさ、あの人形ってもしかしてこのうねばーの？まあ、そうですね。か、よう聞け。まずはハサミのために動け。電源を入れるのを忘れんようにな。あれ？確かさ、前回もなんか言ってたよね。カレンダーがどうとかこうとかって。これヒントになってたんだ。うねばやるじゃねえか。ってことはまたあの家に行くってこと前提なんですね。まずはハサミのために動け。電源を入れるのを忘れんようにな。光る玉の色、肉を結んだ、紐の形、そして赤い果実の位置。人形の足元には何かあるようじゃの。これ覚えておきますか？まあ、覚えてなくてもよかったかな。よく見ろ。観察するんじゃ。こうすることで本物の姿が見えるようになる。異世界じゃなくて本物の家が見えるようになるってこと。観察ですか。悪霊を払うときはな。悪霊を見ようとしたらいけん。悪霊のついた人を見るんじゃ。わかったか、剣坊。己を見失ったらいけんぞ。はい。俺、ホタルですけど。いいこと聞いたぜ。じゃあ次、消防団詰所。あれ？詰所の建物に明かりがついていて、おっと、中村か？中から話し声が聞こえるし、誰かいるようだ。開けようぜ。鍵もかかっていないようだったので、そっとドアを開けてみる。すると、入ってすぐのところにちかちゃんとなぜかゆうきさんが座っていた。うわー、ちかちゃんに会っちまった。二人のそばには、何箱も段ボール箱があって、大量の服や小物やらが広げられている。詰所の掃除でもしているのところだったのだろうか。あれ、ホタルちゃん、こんにちは。ちかちゃん、ここにいたんだね。ゆうきさんも消防団の人だったんですか。おう、ほうじゃ。この辺の自営のやつは大体入っとる。わしの家も専業農家じゃけえな。なるほど。自営業の人が中心になって活動してるんですね。詰所の内装は
畳敷きの部屋で奥には流し台とガスコンロもある。ごめん、ちょっとなんかね、喉痛いわ。水飲みます。はい、戻ってきました。なんかね、すっげえなんか喉が血の味するっていうかさ、大丈夫かな僕。まるで普通の住宅のようで殺風景ではあるが、そのまま住めてしまいそうな感じだった。それよりホタルちゃん、うち心配した。一昨日も当てると思ってたのに、しんどくて寝てるとか言われて、ごめん。昨日は疲れててね。プール行っとったんじゃろ。水着とか祈りも大胆じゃの。ね、すごく大胆な格好しました。わしはこないだそのプールに嫁さんと息子を連れて行ったわ。あれだけ人がおったら行くだけでも疲れるじゃろう。ね、嫁さんと行ったのか。はい、そうですね。ところで、それは話をそらしたかった俺が、二人の前に広げられたものを指さしながら尋ねると、ちかちゃんがすぐに答えてくれた。ああ、これな。あさってそこの神社で夏祭りがあるんじゃろ。あるじゃろ。夏祭りか。うわ、浴衣の祈りも見れるってことですかね。夏祭りあさってにあるの？あれ、祈りから聞いてない？ホタルちゃん15日まではこっちにおるんよね。もう誘われてるもんじゃと思ってたんだよ。あ、うん。でもまだ聞いてないや。まあ夏祭りではな。うちの消防団でも屋台を出してるん。ごめんね、すっごい感じまん。屋台出すんだ。焼きそばとかたこ焼きですか？消防団で屋台、チョコバナナとかですかね。うん、毎年ね、たこ焼きとか焼きそばとかかき氷とかフランクフルトとか。シャーピンはないんですね。皆さんシャーピンわかりますか？なんかなんて言ったらいいんだろう、肉まんみたいなやつなんですけど、こう円盤状になってて、なんか食べるめっちゃ熱い餃子みたいな。肉まんとはちょっと違うんですよね。あれパンみたいなやつじゃないですか。なんかね、餃子の皮がちょっと熱くなって、でそれをなんか10円パンみたいな感じで食うみたいな。美味しいっすよ。まあ田舎の小さい祭りじゃけね。東京ではそういうのないのかもな。ここまで聞いて思い出したが、そのお祭りには何度か行っていた覚えがある。神社の境内や途中の坂道に、露店が並んでいた。それほど強く印象に残っていない理由は、俺の帰省の日程が毎年まちまちだったため、滞在期間中に祭りがないことも多かったからだろうか。ほんで来週にも港の方で別の祭りがあってね。なんで別れ話になったんだろう。本当に今日なんか読み間違いが多いな。そっちはちょっと大きめのイベントで、放火訓練の放火なわけねえべ。なんでこんなよし、OK。防火訓練のデモンストレーションもあるし、楽器演奏とかの出し物もあったりするんよ。楽器まで？うちオカリナ吹く。オカリナ？トランペットとかそういう感じじゃないですね。オカリナなんですね。わしも腹話術するんじゃ。家で毎日練習しとるぞ。腹話術ですか？すごいっすね。オカリナに腹話術。楽しそうじゃろ。ごめんなさい、地下ですね。楽しそうじゃろ。そんなわけで、うちらは今そのために準備をしたり片付けしてたりするんよ。そっか、大変なんだね。軽く想像するだけでもものすごくローカル感にあふれたイベントのようだ。消防団というものが少し理解できたような、余計わからなくなったような、何とも言えない感じだ。フレンドリーな消防団なんだろうな。そういやホタルちゃん、わしらに用事でもあったんか。話が一段落したところでゆうきさんが言った。いきなり雑談が、弾んでしまったせいで、俺もすっかり本来の目的を見失うところだった。そうだった。ちかちゃん、これ忘れ物。ほんまじゃ。
うちいつの間に外したんじゃろ。全然気づかなかった。ごめんな。あはは。ちかちゃんはいっつも抜けとるの。いやー、あかんね。腕時計なんかめったにつけんのに。ちょっと、シャレっ気出したらこれじゃ。そういうお茶目なところがいいかもしれないよ。ああ、じゃあ俺はこれで。用事も片付いたし、作業の邪魔をしてはいけない。悪いと思って、早々に立ち去ることにした。しかし、きびすを返したところで、なぜかちかちゃんに呼び止められてしまう。あ、待って、ホタルちゃん。ホタルちゃんに今度会うたら言うてやろうと思ってたんじゃけど。え？祈りのヘアピンのこと忘れてたってほんまな？相当ショック受けてたみたいで、ぐずぐず言うとったよ。ああ、そんなことまで聞いたんだ。昨夜、俺が部屋でゴロゴロしている間に祈りが愚痴をこぼしたというところなのか。でもね、こういう友達って大事よね。愚痴を話せる友達って。ちかちゃんは怒っている様子ではなかったけれど、落ち込んでいる祈りの顔が目に浮かんで、俺は視線を上げられなかった。お、何の話や？祈りのヘアピン、猫のやつ。最近ずっとつけとるじゃろ。あれな、ホタルちゃんが昔祈りに買うてあげたやつなに。へえ、ほうなんか。ピカピカじゃったし、こんな古いもんとは思わんかったな。うちらが小6の時だったと思うけど、宝物にするとか言うてな、大事にしまい込んでたみたいよ。つけてるところはうちも見たことなかったもん。大切にしてたんだね。そっか。ちかちゃんは祈りが俺にヘアピンを買ってもらったことはっきり覚えてるか？まあね、自慢げに見せびらかされてイラッとしてたけ。その日のことはよう覚えとるわ。一旦ちょっと休憩するね。なんかね、このまま行くとね、めっちゃカミカミになりそう。よし、休憩してきました。やるぜ。はは、ちかちゃんらしいの。ホタルちゃんはほんまに全然覚えてない？それがさっぱり。っていうか、小6の夏の記憶が丸ごと消えてるみたいでさ、自分でも病気なんじゃないかって思うぐらいで。小6の夏だけ？それより昔は覚えてる？多分その夏のことだけが思い出せなくて。なんでだろうね。まあ鳥ぶった切り事件があったからですね。なんでと言われたら、自分なりに答えは見つかっている。鳥のことを忘れたくて、まとめて前後の記憶まで封印してしまったから。ただ鳥のことを思い出した今なお、ヘアピンのことをはじめ、あの夏の記憶が戻らない。もしかすると鳥の一件以外にも封じ込めなければいけない記憶があったのだろうか。何かあったのかもしれないね。感覚的にも嫌な引っかかりがある。俺はまだ何か大切なことを忘れている気がする。小6か。いのりちゃん、ほんま昔からほだらちゃんのこと吸い取ったけえな。俺の気がめいってるのを知る由もないゆうきさんは全く悪気なさそうに会話を続けた。ほうじゃな、ずっと好きだったんと違うかな。一途でいじらしい子じゃ。ごめんね、まだカミカミだわ。ちかちゃんも一瞬は俺の様子に違和感を覚えたように見えたが、深く気にすることはなかったようだ。でもヘアピンもらったら次の年からホタルちゃんが帰ってこなくなったじゃろ。中1の祈りはメソメソ泣きましたとさ。ホタルちゃん罪な男。いや、そう言われても祈りの方からもずっと連絡はなかったんだよ。分かってないの。嫌われたかもって思ったら自分から連絡とかできるわけないし。
ほうじゃほうじゃ。おたらちゃんが悪いっちゃの。そうなのかな。現に祈りは悩んでたよ。うちがうざいから嫌われたんじゃとか、どうせホタルちゃんはさよのことが好きなんよとか言うて。え思わぬところでさよの名前が出たので、裏返った声で話を遮ってしまった。ちかちゃんもすぐに口を滑らせてタブーに触れてしまったことに気づいたよね。気まずそうに弁解した。あれ、ごめん。ホタルちゃんもさよの家のことは知ってるよね。でも昔の話をしてたらつい思い出してしまうて。いや、いいよ。続き聞かせて。さよのことは忘れようと思っていたはずなのに、気づくと俺はそう言ってしまっていた。もともと忘れたい気持ちと知りたい気持ちが同居していたのだろう。目の前にさよの話をしてくれそうな人が現れたことで、知りたい気持ちの方が強くなってしまったようだ。うん。ホタルちゃんは来るたび、さよ言うて、いっつもあの子と一緒に遊んどったんじゃろ。それで、祈りは時々拗ねててな。めっちゃやきもち焼いてたんよ。ああ、小学生だったら、ちょうど今のリリーのようなものか。そんなわかりやすいやきもちに、当時の俺は全く気づかなかった。祈りは、さよと仲が良くなかったのも、俺は友達だって思ってたんだけど。仲は良かったよ。たまーにやきもち焼いてただけでな。細い頃からよう一緒に遊んでたし、さよが学校に来なくなってからも結構面倒見てたっていうか、学校のプリントを届けに行ったりしてたんだよね。そうそう、なんていうか、他の子は誰もあの子の家に行きたがらなかったけ。さやはクラスで完全に浮いとったけな。ちかちゃんが悪いわけではないと分かってはいたのだが、妙に遠回しな言い方にカチンときて、ついついきつい口調になってしまった。ちかちゃんもさやのことを嫌いで避けてたの？うん。嫌いではなかったけど、学校とかだと絡みづらい感じだったんよ。他のクラスメートには本気で嫌ってる子も結構おったし。そう考えるとやっぱいのりちゃんって優しいね。そういう周りの目も気にせずにさ、さやのことをさ、友達だって言ってくれてね。彼女は決まり悪そうに目を泳がせながら言い訳がましく言った。要するにさやと仲良くしていると自分までいじめられるから。空気を読んで学校ではさやを避けていたということだろう。いのりはそれでもさやと一緒にいたんだね。うん。いのりはああいうほっとけん性格だっただけ。うちもすごいなと思ってた。そっか。そうつぶやくのが精一杯だった。ちかちゃんを責めるのは簡単だけど、俺が横溝の人間だったのなら、いのりと同じことができただろうかと思う。そんな環境の中でもさやと友達で居続けたいのりに対して、ちかちゃんと同じすごいという薄っぺらい言葉しか思い浮かばなかった。なあ、さよって言ったら天野瑞穂の妹じゃん。その時それまで黙って聞いていたゆうきさんが重い口を開いた。彼はさよという名前だけで何の話をしているか分かったらしい。ゆうきさんはお姉さんと同じ学年じゃったね。ほうじゃな。すみません。この際聞いておきたいんですけど、しんちゃんとみぞさんってどういう関係だったのか、ゆうきさん知ってますか？え、深夜と天野は、ゆうきさんは分かりやすく言いよどんだ。この反応は何か知っているに違いない。
実はうちも前から気になってたんよ。あの二人付き合ってたんよね。間を置かずちかちゃんが質問を重ねると、ゆうきさんは再度「えっ?」と声を漏らした。うち実はな、二人が一緒に帰ってるのをたまたま見てしもたことがあるんよ。いつの話じゃ。二人とも高校の制服着とったけ。7、8年かの。ほんでうち、うわ熱々じゃーと思って駆け寄って「付き合ってるんですか?」って声かけたんじゃけど、赤崎家の人間からしたらさ、天野家ってやっぱり狐付きの家だったじゃん。やっぱり認められない関係だったのかな。二人とも恥ずかしげに「付き合ってない、帰りが同じだけ」って言うててね。子供心に絶対怪しいって思ったことがあるんよ。そうなんか。ずっと気になっとったけど、結局あんなことになって、深夜さんには聞くに聞けんようになってしまった。もし付き合ってたんなら、深夜さんが気の毒すぎるしな。ちかちゃんの言葉がちかちゃんの言葉から重い沈黙が生じた。ゆうきさんはしばらく考え込んでいる様子だったが、言葉を選ぶようにしながら話し始めた。まあ二人ともこれだけ知っとるんなら、わしから言うてもいいじゃろう。深夜が天野を吸い取ったんは間違いないで。確かに中学の途中ぐらいから仲良さげにしとった。やっぱりほうなんじゃね。人目を避けてこっそり付き合っとったんじゃろうか。うち悪いことしたな。深夜の方は結婚する気でおったみたいでな。高校の卒業式の後に呼び出して思い切って一緒に暮らしたいって伝えたんじゃと。後で聞いてわしもびっくりしたけど、親が反対するならよその町に出て行ったらええとまで言うたらしい。かっこいいな。そんなことがあったんですね。家族を大切にしているしんちゃんがそこまで言ったというのは俺も驚きだった。もう一回休憩していい？ちょっと喉が痛い。よしやろう。終わりまでやるぜ。ただそれだけ本気で水尾さんを愛していたんだろう。でもなんでかわからんけど、天野には断られたみたいでな。あの時は深夜も相当へこんどった。まさか振られるとは思わんかったんじゃろう。はあ、胸が痛いわ。深夜さん意外とロマンチックなんじゃね。ほんな告白されたらうちなら絶対 OK してしまいそうじゃけど。水尾さんはなぜ断ったのだろう。やはり家庭の事情なのだろうか。さよと病気の父を残して自分だけ幸せになるようなことはできなかったのかもしれない。そうだとしたら大学進学しないと決めたのも似たような理由なのだろうか。家を出ることになる選択肢を一切考えられなかったのだとしたら。でも母の早苗さんは進学を応援しているようだったし、娘が進学するとなったら横溝の家に戻ってきて夫を介護するつもりでいたのか。であればしんちゃんと結婚することになっても反対しなかったのではないかと思えるが、よくわからない。実はわしも深夜のことはずっと心配しとるんじゃ。振られたって話を聞いたっきり深夜は天野の話をせんようになった。悪いけわしも話題に出さんようにした。そうしているうちに水尾さんは死んでしまった。おそらくはしんちゃんに何も告げないままに。ほんでもあいつは今でも後悔しとるちゅうか、苦しんでるように思う。わしらの前では全然見せんけど、新しい彼女を作ろうともせんし。
みぞおさんのことを引きずっとるんかね。そんなこと危険よね。ほうじゃの、あいつの気持ちを考えたら。そうだね。そんな中で俺は能天気にもみぞおさんと会ったなどと伝えてしまったわけだ。無知を言い訳するしかないのが苦しい。しんちゃんは逃げている。しかし逃げることしかできなかったのではないかと今なら思える。何を後悔したところですでに死んでしまったみぞおさんのためにできることは何もないのだから。なんて読むんでしょう。ありてに言えば、彼女の分まで幸せに暮らすといったきれい事はあげられるけれども、結婚まで考えていた相手のことを簡単に吹っ切れるはずがない。僕もさ、こんな素敵な女性がいたらな、引きずってしまうかもしれない。振られても引きずるし、ましてや亡くなってしまったんでしょう。しんちゃん相当辛かっただろうな。理由もわからないままに振られるのは、成り行きで付き合った相手だとしても永遠と座りの悪い感覚が残るものだ。真剣に愛していた相手なら俺には想像もつかない。ね、君は成り行きで付き合ってしまったからね。あ、しんみりとした空気になってしまったところで俺はふと我に返った。つい長話をさせてしまったが、二人は作業中だったのだ。すみません、俺邪魔しちゃってますね。そろそろ帰れますから。ああ、いや、構わんよ。気にせんでくれ。そうそう、うちらも急ぎの仕事と違うし、だらだらやっとるけ、ずっとおってくれてもええんよ。ありがとう。ちかちゃんとゆうきさんは作業中だけど話しかけてみようか。うわー、ちょっと今回はここで終わるね。めっちゃ喉が痛い。それじゃあ。